ハロハロどうもどうも、マッドサイエンティスト系 VTuber の栗崎あきらだーい。皆さん、こちらの動画を覚えていますか？そうです。今年もその季節がやってきました。〇〇を数えてみたシリーズです。今年の動画で数えていくのはこちら。そう、トウモロコシでございます。しかもただ数えるだけではないんですよ。栗崎パパのご協力のもと育ててから数えておりますこの動画ではトウモロコシを種から育て収穫し、そしてトウモロコシの粒とひげ根を数えていこうと思います。しかもトウモロコシって面白くて、トウモロコシの粒って必ず偶数になるらしいんですよ。これっていうのが雄花が2つに分裂するため、元が例えばね奇数の雄花の数だとしても必ず結果偶数になるっていうことらしいんですね。で、あとはトウモロコシの粒の数とひげ根の数が同じになるらしいっていうことで、このあたりがね本当かどうかっていうのも検証していきたいと思います。それではまずトウモロコシを育てた様子を写真で見ていきましょう。実験開始。という感じで立派にトウモロコシが育ちました。いや、しかしね、やはり田舎といったところか、プレシャスなトウモロコシがね何本か動物に食べられていたようです。だったので、予定よりね少しだけ早い収穫となってしまいました。果たしてねこの早めの収穫がこの後の検証結果に影響を及ぼすのか。では次はトウモロコシの数を数えていきましょう。実験再開。
や数えるのめっちゃ難かったいやピンセットでねつまむその強さが分からなくて最初何個かねいや見てもらうと分かると思うんだけど最初何個かね粒破壊してしまってましたはい、なのでねなるべくこう破壊してしまった粒は、1かけらだけ2つに分かれちゃってたから、1かけらだけね数えるようには、心がけておりましたということでお待ちかねトウモロコシの粒の数結果は473個でした。あれ偶数奇数になってしまい数えてみた結果ね奇数となってしまったのには、何個か理由があるかなと思っていて、まずはさっきも言った通り、1つの粒をね破壊してしまって2つと数えてしまっていた可能性、2つ目の可能性としては粒をこう取った時に、吹っ飛んでどっかに行っちゃったかもしれない3つ目としては見てない間にルナ先生が食べてしまった、などね、ちょっと何個か理由が考えられるかなと思います。早めの収穫だったんでねそもそもこうちゃんと粒になってなかったみたいな可能性もあるのかなと思ってるので、ちょっとね何個か要因があってそうなっちゃった奇数になっちゃったのかなと思います。偶数にねちょっとならなかったのはねちょっと悔しいせっかくならねここは偶数でビシッと決めたかったなと。しかしまだねひげ根を数える検証が残っているのでここでね粒の数と近しい数字が出れば誤差の範囲としてねいい感じの結果が残せるのではないかと。なんでね次はひげ根を数えていきましょう。では実験再開。はいということでね非常に地味なね映像としかも綺麗でもないという地味なね映像となりましたが、続きましてひげ根の数結果は549。あれどうして誤差を大きく超えてますけどいや逆を考えてたのね。ひげ根がちぎれちゃったりして少なくなるパターンは考えてたのよ。それこそね例えば枯れちゃってちょっとちぎれちゃったとか食べられちゃってちぎれちゃったとかけどねどうしてこんなに多くなっちゃったのかというところでちょっと考えられるケースとしてはこんな感じのものがあるかなと。トウモロコシのね収穫が少し早かったから粒がまだ少なくてひげ根と誤差が出てしまったのではないか。あとはひげ根をねちょっと割いて数えてしまってた。本来は1本であるべきひげ根を割いて数えてしまっていたのかな。こんな感じのね理由が考えられるのではないかと思います。いやーでもこっちも悔しいな。もうちょっと粒の数もね奇数になっちゃったしちょっとひげ根もねめちゃくちゃ誤差出ちゃった。ちょっと悔しい結果となってしまいましたけれどもやっぱり自分の目で確かめるっていうのをね狂い咲きラボでは大事にしているので、今回自分の目で確かめたっていうところには意味があると思っております。なのでね今年もいいチャレンジができたと思いますということでね来年は一体ね何を数えようかなとちょっとね今からちょっと考えておかないと。ちゃんとねやっぱり自分で育てて数えるっていうところをねアキラは大事にしているので来年もねまた何か〇〇を数えてみたシリーズをやっていこうと思います。
ますということで、今回も動画を見てくれてありがとうでした。面白かったよ、こいつ頑張ったなーって思った方はぜひ高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。あきらにやってみてほしい企画、実験などがあればぜひぜひコメントで教えてね。ではまた次の実験で会いましょう。お疲れ様でした。